で倒していきますよ。はい。縮まるよ、かわいいね。下がりすぎ？あ、大丈夫です。このぐらいで大丈うん、夫です。息だけね、ちゃんとね、できるよアクティベーターね。使いますね。アクティベーター使ってね。まあ指でやってもいいんですけど、アクティベーターの方がね、なんかね。動け。ね、お腹の調子大丈夫かな？おしっこしたらいつもうんちも出てます。あ、そうなんだね。じゃあいい感じですね。軽くだけパチってしときます。ここがちょっと高くってね。へえ。あるんですなんね。かあるんですね。はい。無理やり産まされたもんね。そうだよね。ねパチッ。あ、びっくり。パチってピクッとした電話ね。めっちゃ足ちっちゃい。いいが。ちょっとだけね、ここのね、どうしても生まれてくる時って首ねじれて出てくることが多いから、ちょっとそれをね、あれして、パチッとパチッと。もうちょっとちっちゃくする。よし、こうして。あ、いいね、一回だけ。よいしょ。あーし、よくできた。すごい髪の毛もふさふさで。ふさふさですよね。足、はい。大丈夫です。はい。起こしますね。